マレーシアのアダビーミーゴレンペダス辛い焼きそばです。揚げ麺に液体ソースがついています。麺は太めでもっちりしており、柔らかめですがずっしりとした存在感があります。反面食感はやや鈍重です。量はちょっと少なめです。ソースは濃厚で醤油の焦げたような香りがして結構辛いです。玉ねぎやニンニクの香りも強く、ピーナッツ系の味もして複雑で重厚な味です。ミーゴレンといえば、まずインドネシアのインドゥーミーを思い出します。インドゥーミーは全体的に軽快な印象がありますが、このアダビは麺もソースも落ち着いた重厚な感じでできています。